とまあいろいろあるんですけど、ちょっと質問がありまして、はい、まず僕は原田 P に、はい、あの今ストリートファイターもタイプアーケードっていうアーケードの基盤が出て、で僕らもお仕事で行ったりとか、普通にゲームセンターが好きなんでやるんですけども、まあ確かに若い子がゲームセンターすっごい増えたんですよ。で僕らとかそのあの男のファンが多いのに、二十歳とか高校生の女の子が、うんうん、ノーモーションさんですよね、ストリートファイターしに来ましたっていう子もいるぐらいなんで、鉄拳8もアーケードの版は出たりするのかなっていう。すごい質問ぶち込んだ。そうなんですか。鉄拳初めてなんですよね、アーケード出さない。そうですよね、そのアーケードじゃなくてシリーズ初出さない。で、いろんな理由があるんですよね。もうそもそもグループでゲームセンター持ってるんで、うん、ゲームセンターで一番強い格ゲーって実はもうここ20年間ずっと鉄拳だったんですよ、うんうん、もう最強です、格ゲーだと20年間ですよ、しかも、はい、だったんですけど、やっぱりゲームセンター自体がちょっと結構実はやっぱりもともとすごい減って確かにっていうのと、あとはねやっぱりこれがねすっごい内部事情なんですけど、あのうちの会社って結構体制がいろいろ変わるんですよ、いつも。はあ。例えば IP 軸だって言って、その IP で一つの部署になったりとか、はい、事業軸だって言って分かれるんです。すごい。バンバンそれ繰り返してるんですよ。大変ですよ、長い。そうなると何が起きるかっていうと、その事業で今その分かれちゃうと、何が起きる、鉄拳みたいな横断してるタイプ、うん、まあいろんなことをやりますよみたいな、海外から含めてあのアニメとか、まあね、ああいうグッズとか含めてすごい横断してる IP じゃないですか。でアミューズメント別の会社になっちゃったんですよ。はあ、うん、そうなんですね。そうなんですよ。だからそうすると、今までは僕らは逆に言ってどっちも総合的にやってたんですね、うん、アーケードから作って、で家庭用もやってって何でも自分らでやってたんですけど、やっぱりアーケードはアーケードで別になっちゃったみたいなところから。なるほどね。アーケードはアーケードやっぱ自分たち その採算取るための仕事も大変だし、で今開発費ってめっちゃ高騰するじゃないですか、はいはい、だから今アーケードスタートで家庭を出してみたいな、まともなやってる格ゲーとかほとんどないですよね。確かに。あれはもうやっぱり理由があって、あのアーケードってもうかけれる開発費が限られてるわけですよ。高い値段で絶対できない、元取れないですから。確かに。でかといって、じゃあ別にその小学生ぐらいの考え方でいけばですよ、うん、家庭用で死ぬほど儲かるんだから、別にそのアーケードの方では開発費をかけないで家庭用で作った分で儲かった分でやればいいじゃないって小学生とかは言うんですけど、はい、それってあの会社が分かれてると利益共有って言ってグループ間でもダメだ、やっちゃいけないですよね。それ名簿会計じゃないじゃないですか。確か税法上もそういうことだ、ね、税法上もだってそれはちゃんとした税金取らなきゃ、じゃあわざと赤字出してるのかとか、確かなんで他の会社から利益をもらってるのみたいな、そういうことになるんで、ってことは一個一個の事業が採算取らなきゃいけないってやった時に、うちらぐらいの規模だと小さいものほど逆にやりやすい、大きい会社で大きい規模でやろうとした時にやっぱり今まで通りなかなかうまくいかないんですよ。だから逆に言うと Steam 版みたいなとか PC 版みたいなのをアーケード展開とかしてるとかいうパターンあるじゃないですか。だからそれをちょっとうちらも実はちょっと一部で始めてたりとかをテストでしてるので、なるほど、逆に Steam 版をその時間貸しみたいな感じでちょっとゲームセンターみたいにできるようにやっていこうとか、あと他社さんからオファーはあったりするんですよ、アーケード版やりたいみたいな、で昔だったら僕が極端な話、やってくださいって言えばしまいだったんですけど、うん、今アーケードっていうところの事業に関してはそれを決定する人は別の会社の別に、事業主は別なわけですから、だからそこがうんって言わない限りやらないので、僕らからやってくれないってやってくれないとしか言いようがないんで。なるほどね。なかなかね、そういうね、そんなお客さんからさ関係ないじゃないですか、大人だなってね。でも世の中あのゲームがなんでここのバージョンだけ出なくなったんだろうとか、なんでこのプラットフォームだけ出なくなったんだろうとか、なんでこうなったんだろう、売れてたはずだよねみたいなとかっていうのは大体そういうことで、なるほど、あの出てないとかいうのも大人の事情ばっかりですよ、会社の体制が変わって。そうだから、それって僕からするといつも言うんですけど、僕はそんな内部評価なんかどうでもいい、もう外から評価もらえれば、うん、市場から評価もらうのが一番なんだから、お客さん見るべきでしょっていつも思うんですけど、うん、ああこれはねなかなか
なかなかこれはこれで子供の意見みたいなところもあるし、うん、ちょっとね、その経営なるほど、なんかいろいろそうなんです、意外と深い話になっちゃうんですよ。あのプレステ2時代に出たゲームっていうのはもう今出たりとかはしないんですかね、スイッチだったりとか、その例えばそのアーバンレインとか。あ、面白い。あの、はい、プレステ2時代のゲームって割とその、はい、何でしょう、まあ、スペック的に言ったら現代 の、はいはい、あのものでは全部動くわけですから、はい、ある意味エミュレーションみたいなものは結構進んできているので、はい、あのやろうと思ったら全然できます、うん、だやろうと思ったらできるけども、はい、結局これも面白くて、はい、例えばあのよくスイッチとかに出してるそのアーケードアーカイブスみたいなやつとかって、はい、やっぱりあれって大手がそのまま出してないじゃないですか、うん、やっぱあの、うん、確かにそうですね、いつものあの会社さんにお願いしてやってます、ね、はい、だあの規模の会社のに動くからできてるっていうのがあるわけですよ、うんうんうん、大きい会社が自分たちで動いちゃうとやっぱり販管費ってあるじゃないですか、その会社にかかってくる、はい、その会社をもともと運営するための人件費であったり光熱費であったりみたいなのって大きい会社って高いから、ちょっと そこの 本社の社員が動くだけでものすごい高額になるわけですよね、うん、でもだから外注でだからできてる、なるほど、ね、外注が自分たちが儲かるからやる、で僕らわずかなロイヤリティで別にほぼ儲かんないけど、まあ、じゃあロイヤリティだけくれたらやっていいよっていうのがあれの商売じゃないですか。あれはね、大手が大手って例えばスクエニさんとかバンナムとか、まあ、今だったらカプコンさんとか、はい、自分たちでやり始めちゃうと、はい、結構採算取れないんですよ、ね、うん、なるほど、体でかいからすげえカロリー使うってことですよね。それはまあもちろんね、簡単に100万も200万も売れるもんだったらいいですけど、うんうんうん、まあ、なかなかそういう昔のゲームってそんなないので、うん、だからそうすると自分らではなかなか動かないみたいなことがあるんですよ。例えばどのタイトルが欲しいとかっていうのは、いや、その障害物に突っ込むの大好きなんですよ、はい、例えば対決ごっことかしててもその段ボールの殻のところに突っ込んでボカーンみたいなってなんか好きなんですよ、はいはいはい、アーバンレインその障害物に敵ぶっ飛ばせたじゃないですか。いや、アーバンレインに目をつけてるあたりはすごい、あのすごいです、あれ面白かった。相当この二人はゲームとかアクションゲームとかやっぱああいう格ゲー系とか好きなんだなって分かります。アーバンレインを、はい、僕が今まで見た中で大体アーバンレイン出す人はマジでゲームやってる人だな、はい、本当にもう海外のやっぱりマニアックなやつほど言います、はいはい、あれだってシステムちゃんとしたのに、ちゃんとシロックしかった時パンと押して技抜けてとか、そうそう、あれ鉄拳 そのアニメーションのポールとローいましたもんね、あれね、石黒さんって方が同じ僕の企画で先輩なんですけど、その人ずっと鉄拳チームで一緒にやったんですけど、その人があの社内的にスピンオフとしてああいう感じで作ったんで、まあ、ものすごい評価高いゲームなんですよ。あれ面白かった、マジで。あれなのにマーケティングはあんまお金かけなかったんで、そんなにめちゃめちゃ売れなかったんですけど、ただやっぱりもう未だにずっと言われます、海外でも。アーバレーはやっぱりずっと言われます。続編まだかった。アーバレーも日本人で言う人は珍しいですよ。あ、そうですか、知らなかったですもんね。アーバレーは相当目の付けどころがいい、本当にもう。鉄拳4とかでもあの電話ボックスに叩きつけるのが好きなんですよ、はいはい、ガッシャーでガッシャーで何もないところでガッシャーで障害物に叩きつけるの大好きなんですよ。そこで分かりません、僕もね、はい、鉄拳4のコンセプトを叩く一番最初に言ったのが電話ボックスだったんですよ。そう、はあ、切り揉みでガッシャーで気持ちいいよ、あれがやったら気持ちいいはずだって、はい、まあ当時は大不況でしたね。あんな気持ちいいの大不況でしたね。鉄拳4はやらかしましたね。俺知らないの、あまり知らないですか。すごい面白い。名作あるんです、ナムコあの知る人とか PS2 ですか。そうです、スイッチとか出たら嬉しいなっていう。結構 未だに日本人でもその2な人はものすごい評価してるし、評価はすごい高いで、今やるにはプレステ2を実況しないといけないですよね。で鉄拳4はやっぱ当時の鉄拳を期待してた人が全員文句を言ったんですけど、文句言った人って去るので、去った結果もうすごい年月経ってるから、うん、もう今鉄拳4って実は名作だったんじゃないかみたいなことを言い出すやつしか残ってない実は世の中にそれしか残ってないせいで、鉄拳4は名作だったみたいな、隠れた名作だったんだ、20年越しぐらいでめちゃめちゃ言われるんだけど、あれは実はイノベーションがあったみたいな、すごいね、お前なと思って当時俺が何て言われたか知らねえだろう。ポールもかっこよかったっすよね、ロン毛で部署冷やして、もうむちゃくちゃあれも不評だった。ええー。
いやボロクソ言われましたよ。で鉄拳4しかもあれはタッグ2と違ってすごい売れちゃったんだよやっぱり。あ売れたんすね。いやだからその3とかタッグがすごい売れたから。あはいはいはい。そのままの勢いでみんながそのまま買ったら、これ鉄拳じゃなくねってなったんです。ほとんどもう8割の人。で2割のこれぞイノベーション鉄拳だっていう人だけが、であと全員絶滅して2割の人がまだその時の記憶のままあのみんな初老の50代とか今でもどのぐらいになっちゃってるか 4,50 代になってるから 4,50 代になってるあの時の記憶を蘇って俺を見ると原さん今お前はやっぱり鉄拳4って名作じゃないですかとか違うわなんで今思ったんだよ今思ったんだプロデューサー本人が言ってますから炎に対しては特になんか辛辣ですねそういやいやあれはね僕俺のターニングポイントなんですよはものすごい反省が詰まってる、はい、これだからこその今になってるってことですよねいろんなところで言ってるんですけど、僕がもう本当にもう 1,2,3,4 タッグ 1,2,3 タッグでめっちゃ鉄拳で右肩上がるじゃないですかはいもうね、急に全員怖くなったってですね。もう何やっても売れるぞみたいになっちゃって。でしかもその手前のタッグがまた売れましたまあ面白かった。たった5分で考えた企画だったんですよ。それがあんなに 4作ってる途中に中止って言われて、あの今あの4とは違う全然違う4を作ってる。全く違う4を初めて我々がパソコンベースで作り始めて、はいはい、全く違う構想の全くもっとかっこいいポールのなんか全然違う4を作ってる最中に、あのいきなり当時の課長と部長が言って、はいって言って、あれだ中止中止中止みたいな感じです、はい、本当に。え中止みたいな。何事新しい牙になったんですよ、はい、見たことなかナムコオリジナルで、はい、だったらそれもなしって言って、はい、今からちょっと説明します、ね、営業が今苦しんでるので半年以内に新作が欲しいと言ってますはい、同じ基板鉄拳3と同じ基板でなんかないですか 3.5 はダメですみたいな何じゃそりゃんだよもうあのマジ日曜劇場に出てくる悪い人ドラマに出てくる悪い人それで僕がそのメモリが2倍余ってるからそのキャラは4人描画できない4人は出せない2人しか出せないけどタッグにしてタッグボタンを押すと前代未聞のワンピットつぶりが同時にタッグボタンを押すと2人とも画面に出ていって一瞬誰もいないあの史上初の全世界初の一瞬誰もいなくなる格ゲー格闘ゲームなのに誰もいない誰もいない一瞬交代した時に同時に交代をしたと一瞬誰もいなくなって慌ててもう一人が出てくるタッグゲームですって言ったらまあそんなのギャグだからもうあのすごい企画の先輩とかみんながハハハって笑ったんですよ、はい、そしたらその悪者の悪者の感じですがそれですああ合ってた合ってた出たんだ棒が出たんだうちらがねライブでボケて出したあのクイズのボケが当たってたみたいな俺で速攻営業に電話したいなんかそれですもう新企画ができましたみたいなこと言ってやったのもタクトでそんなもんで売れるわけがないって言ったらもうゲーセンは儲かるもうアホみたいにいかもよあれは人気でしたねあれはバカスカ売れました、ね、売れるわタッグは売れるわでプレステ2版出たプレステ2版めちゃめちゃ売れて、はい、で営業の人たちはこんなの売れるんですかって疑ってたのが売れたもんだから手のひらを返してあのやっぱ天才だみたいな雰囲気になっちゃったんですよでいや原田たった5分で出したからねみたいななんかレジェンダリーみたいな雰囲気になっちゃって でもやっぱり当時はみんな若いしふわーって怖くなってきてなんかあのじゃあ改めて4作りましょうってなるわけですから時間も与えられてもうめっちゃ怖くなるわけですよ急にそうするとなんか確かに確かになんかなんこれはこれ慎重にたまにはちゃんと考えなきゃいけないんじゃないかみたいなで考えようってなったからすっげー考えたんですよなるほどすっげー考えて出た答えがこれはまたバカなんですけどアンケートを取ろうと全世界的になるほどもう全世界のアンケートじゃ間違いないですもんね本来ものすごいお金をかけてどういうアンケートを取ったかっていうと鉄拳の
改善すべき点、嫌な点を挙げてくださいって言ったんですよ。へぇ、でもそんな、あんな時期にそんなことやってたんですか？そんなことやるメーカーないでしょ。だから、俺は、やっぱ当時、よくも悪くもバカだったんだろうね。これはね、超最先端な作り方だと思ったわけ。これだって当時、ツイッターとかもないよね。ない、ない、ない。あ、そうか。調査会社のお金を渡して、調査会社に。そういうことですね。そんなことをやると、そんな先進的な作り方で、しかもなんか、社内的には、あ、なんか、原さんがすげえ慎重に考えてる、さすがだね原田君みたいな感じでそんなんだったら、じゃあでもそんなアンケートの取り方だったらどう思うよ。例えばノーモーションの嫌なところと改善すべき点を挙げろっつったら、ものすごい嫌な意見集まりません？なんか多分その髪の色が気に入らない、ありそう、この黄色が嫌だ、そう、確かに嫌しか来ないです。何癖つけそうですもんね。なんかエフェクトでかすぎるとかでキャラ多すぎるとか、なんか色使いがなんか赤と黒ばっかりで頭が割れそうとか、あ、みんなそう思ってるんだと思っちゃうじゃないですか。だからなんかちょっとロゴも青っぽくしようとか、なんか色違いませんか、スクールにして、はいはい、で、あのなんか KO とかラウンドワンとか、なんか何気合入れとんじゃんみたいなこと書かれてるから、はい、ラウンドワンみたいな、あ、そうだった、あ、そうだった、ラウンドワン、そうだった、で、なんでラウンドワンって始まる前からキャラが動かせないんですかとか、なんかキャラ、わざとキャラが多すぎて思い入れません、じゃあ減らそうとか、嫌だを集めて直すと、ああいうゲームが出来上がるんですよ。なるほど、トゲ落としすぎて、いや、そう、ちっちゃい丸になっちゃった。そうで、なんか1も2も3も変わらないっていうから、めっちゃ変えようって言っていろいろ変えたら、変わってるけど鉄拳じゃないって言われて、で全員にこれは鉄拳じゃないって言われて、よく発売した後に俺は気づいたんだけど、そりゃそうだよ鉄拳ファイブでは全員バカになった。鉄拳ファイブで、ファイブはでもね、うん、復活って感じでしたね。ファイブはなんか浮いたら 75% 減るってみんなでこのまま行こうあ、バカになってる。で、時戸さんに僕ら会った後も、そのプレイヤーさんとかどんどん知っていく中で、闘撃とかの映像を見出して、あ、この時からも時戸さんって人はすごくいてっていうのも分かるんですけど、このやっぱ競技人生長い中、どうなったら引退考えます？引退というか、例えばいろんな若い子も今リーグだったり、はい、選手がすっごい増えたと思うんですよ。昔で言ったら、その時戸さん、梅原さんとか、そういう人がボボーンっているんだけども、もっと見る人が増えて、ストリーマーでもどんどん増えてって、言ったらライバルも増えたと思うんですよ。そんな中で自分が、あれ、これだったら引退かなって思う節というか、その考えちゃう部分ってあります？だから需要がなくなったらですよね。あー、なるほど、それはそうだと思います。そういう意味で言うと需要の意味が変わるじゃん。だから、いや、でも僕はその需要っていうのは、うん、なんていうか、柔軟に対応するつもりで、強さを求められなくなっても別に、だけど時々としてのトークとか、そのプレーしてるの見たいってだけ人がいれば、それは大丈夫ってことですね。でも僕は、うん、プレーはしたいんですよ。おうおう、プレーだけはやらせてくださいと思ってるんですけど、でもなんかそこの僕に対して、もうこれは仕事だと思ってやってるんで、はあ、お金がここで稼げるうちはプロですからね。いろんなところはやらせてもらいたいなと思います。ただ僕は好きでプレーをやらせてもらってるんで、そこだけは、なるほど、やりたいですけど、ちょっともっとライトにすると、年を感じるとこってどこですか？うちらは例えばお笑いなんで、何回言った時にツッコミの担当で、いろんなワードとか若い子出したんですよ。それなんとかだ、例えてたんですけど、ひどい時、お前あれじゃないか、そう、あれ地獄じゃないですか。それはまずいぞと。まずいぞ。やってて、あれ、年感じるなってとこあります。エイジだなーっていう。集中してプレイできる時間は、やっぱ短くなってる。ああ、そうなんだ。エイジだなと思う。僕はそれにまだとどまってますけど、僕のちょっと上になると、目。あ、目か。なるほど。見えない。はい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 。僕、板橋残業さん、僕の4公演なんですけど。板さんね。ちょっと目が、きついわ、つって。そこはロートでなんとか。なるほど。ロートでケアもね、できるんですけど、まあでもやっぱ年を重ねていくと、そういうところが出るよね。でも俺も、これは本当別に、スポンサーとか俺ついてないから関係なく、マジでロートの、老眼向けのやつやってるいつも。そうなんですね。茶色い
イレブンのゴールドのすっごい高いんだよそれ。もうサンプルでももらえないようなやつ、あれをいつもやってますよ。結構結構もう老眼入ってるから、入ってる、ね、あれでも結構ゲームやるとき必須だもん。やるもんね。確かに聞きますからね。瞳再起動しますからね。宣伝のやつ。宣伝のやつ。そのうちここにロートって入るから。入れようかな。瞳再起動ロート Z。またお願いします。いやでも本当にそう CM いただく前にも、うん、僕はその。プロの方使ってましたから、 あっちの方があれは聞きますよ ね、 ますよね、あれの方がいいやと思って。そうそうそう、まあ、だからそういうね、お力を借りて、うん、まあ、なんとかやってますけど、だんだん追いが来てるわけね。でもやっぱり今の、前のゲームに比べたら今のゲームの方がどんどん若手の強さ出てますね、うん、あ結構突き上げを感じる、感じます。あ感じる、そうなんだ。あとね、メーカーさんもうまいんですよ若手が。前の5は正直自由度低かったんで、うん、今のに比べると、はい、うん、なんか積み重ねてきたおっさんたちが、うんうん、まあ、ゆっくりできるゲームだったんで、まあ、できちゃう。6はね、展開早いのかなと思って。8もそうだわね、うん、確か8も、まあ、それもあってやっぱ若手やっぱ強いなっていう。強いですよね、最近出てきて。エイジが若いな、エイジが若いな。そう、鉄拳も新陳代謝、そう、鉄拳もやってるんですけど、これ前なんかでお話しされてたんですけど、そのいい意味でこの強い技だなっていうのを振り回して格上に全然勝ってたりする局面があるから、多分上の人は困ってるんですけど、でも今やってる人とかモチベ上がる若い子たちは本当にいいシステムだと僕は思ってて、下克上できる。そうなんですよね。だからそれと入ったものはやっぱそれ近いね。そう、近いと思うんですよ。インパクト押せるやつやっぱ強いですもんね。押せないっす僕。あの、トキドさんも押してないっていうか、押したってになる。押したはずだ。画面がね、反映されてないんで。いや、わかる。わかる。めちゃくちゃわかる。わかるわ。で、僕からなんですけど、ずっと一個のゲームやったりするじゃないですか。うんうん、はい。息抜きで違うゲームをやるっていうのはあるんですか？昔は、格ゲーの息抜きに格ゲーはやってます。うんうん、やっぱそう、格ゲーなんですね。格ゲーでした。僕ずーっと格ゲーやってると、あーってなって、かまいたちの夜やったりして、ね。サウンド、だいぶジャンルが飛びます。サウンドノベル、サウンドノベル大好きなんで。だいぶジャンル飛びますね。あ、でもローグライクが僕好きなんで、ローグライクやることは結構ありましたね。そのストリートファイターで行き詰まったら何をやるの？ワールドヒーローズジェットとか、KOF とか、それこそ鉄拳、鉄拳、武拳、ソウルキャリバーとか。鉄拳まだフィーリングが全然違うもんね。違いますね。確かに確かに。まあまあ爽快ですよ。バシバシバシンと。ファイブとかって結構勝てましたけど、でもなんかそれによってこんな裾の広がっだなと思えなかったんですよ、うん、なるほど。勝つことで、でも今結構勝てなくなりましたけど、今の方がやっぱりいいですね、うん、でも40人ごとかでも強くいっちゃう。いや強そう、白髪のロン毛で、そうなんかおっと時の仙人が今日もみたいな。それで言うと、R さんもまだやってる。R さんもまだやってる。おかしくないですか。R さんも白髪でやってる。いやいや声出てるな。 R もあるこそさすがに、おっとあれのあれがあれが出たって言いますよ。とにかくなんかすごいの出たぞ。これはあれだーねえどうですかつって全員ボールだよ。 いつまでやってんだこれ。もうハメコなんて、そもそもハメコって名前がやばいもん。やばいですよね。NG ワードだってもう 俺地獄だなって昔思ったことがあって、まだハメコがこんな全然有名じゃなく、うん、ゲームセンター中心にやってる時に、はい、なんか大会の実況でハメコがそのハメコって名前がそもそもやばいじゃない。で、そのハメコがおっとここで前に出ていく変人ポコイダー向井って言ってプレイヤーネームやばかった。なんなんだろう。いやそうだ。はい、じゃあ今日はそういうことで、はい、本日のゲストはノーモーションのお二人でした。ありがとうございました。また呼んでね。 Get ready for the next bubble.